こんにちは、ケンチです。今回の動画ではこちらのトランギアのメスティンとミリキャンプのメスティンというものを徹底比較していきたいと思います。でそもそもメスティンというのはトランギアの商品名ではありません。結構これ勘違いされている方多いと思うんですけれども、そもそもメスティンというのはこのトランギア製品のクッカーのことだけではなくて、こちらですね、これ自体この飯盒になると思うんですけども、このアルミのお弁当箱みたいなもの、これ自体のことをメスティンと呼ぶというふうになっております。ですのでこのメスティンをトランギアが出しているのか、あるいはこのミリキャンプが出しているのかっていうところの違いになってきます。でただこのトランギア定価で1600円プラス税っていうところなんですけども、人気すぎて品薄なんですよね。どこも入荷待ちの状態になっているんですけども、その中でも持ってるところですよね、大量に仕入れてるところだったりとか、あとはこの転売目的で買い占めてるようなバイヤーの方たちっていうのは、それをアマゾンに出品をしてるんですよね。でそのせいでこのトランギアのメスティンっていうのは定価が1600円なのに、その3000円だったりとか4000円近くで販売されてるとかっていうこともあって、メスティンが欲しいなって思ってもこのトランギアを買おうとしたらもう値段が高くなりすぎていて、結構購入をためらっている方とかっていうのも多かったんじゃないかなと思います。で実際に僕もそうで、これを買おうと思ったんですけど、その時4000円近くだったんですよ、このトランギアが。で他にいいものないかなっていうふうに探してて見つけたのがこちらのミリキャンプのメスティンでした。こちらはミリキャンプのメスティンの MR250 というものですね。でこちらはトランギアは TR210 というようなモデルになっております。でこちらのミリキャンプの値段は1164円プラス税なので、税込みで1280円というところで送料込みで Amazon で購入することができるというものですね。で早速中身見ていきましょう。はい、ということで取り出してみました。こちら左側にあるのがトランギアのメスティンで、こちら右側にあるのがミリキャンプのメスティンになっております。見た目はほぼほぼ同じです。で大きさもこんな感じですね。見た目としてはそんなに大差がないのかなっていうところですね。こっちのミリキャンプの方が気持ち背が高いというところになっております。で具体的なスペックの違いっていうものは今この表示されている通りというところですね。でデータで見てもやっぱりこのミリキャンプの方が少し容量が大きいのかなっていうところだと思います。でこの見た目で他の違いとしては、このハンドルの部分ですね。このトランギア製品のものはハンドルが若干細いっていうところですね。こんな感じで稼働するんですけれども、結構硬いです。でこっちのミリキャンプの方は、まあ、少し使っているっていうところもあるんですけども、ちょっとこんな感じで手を離すと自分で倒れていくぐらい、このハンドルの部分ですね、ここがちょっと緩くなっているところになります。でトランギアはこう離しても自分では落っこっていかないっていうところですね。で見た目の違いとしては色が全然違いますね。このトランギアに関しては光沢があるような見た目になっています。で一方でこちらのミリキャンプの場合はちょっと艶消しで、こっちの方が見た目高級感あるんじゃないかなっていう風な印象を受けます。ではじゃあちょっと実際に開けてみましょう。トランギア、ちょっとめちゃめちゃ硬いですね。でこっちのミリキャンプの方は結構スポッと開くぐらいの硬さになっています。でそもそもこの硬い理由っていうのが、このトランギアの場合ってもう買ったら必ずやってくださいっていうのが、このバリ取りっていう作業があるんですね。アルミ製品のこの上の蓋だったりとか、この下の本体部分とかっていうものを切り出す時に、どうしても金属のバリと呼ばれるものができてしまうんですよ。でそのまま使うことはできるんですけども、そのまま使うとちょっとこの指を切ってしまう可能性があるというところなので、必ず購入したらサンドペーパーとか何でもいいんですけども、指を切らないように滑らかにバリ取りをするっていうことが必要なんですよね。購入したばかりのトランギアのメスティンの場合はバリが結構ありますので、このバリ取りをする前っていうのは特にこのバリがこの開けるときに干渉して、ものすごい抵抗があるなっていうようなイメージですね。ですのでこの実際使用する前に
しっかり落としてもう指を切らないようにするっていうことと、あとはこの開閉をスムーズにするっていう役割を果たすためにも、このバリ取りという作業がトランギアの場合は絶対に必要になってくるというところですね。一方でこちらのミリキャンプのメスティンの場合はバリ取りとか一切やっていません。というのもこのミリキャンプが強みとしている中の一つにバリ取りがいらないよっていう風に歌ってるんですよね。で、T 社っていうような表現をして、このトランギアとの比較の表とかがあったりするんですけども、こっちはバリ取りが必要です。だけど、このミリキャンプのメスティンはもうバリ取りがないからそのまま使えるよっていう風に歌ってるんですよね。実際に届いて使ってみて、このバリ取りっていう作業を今まで一度もやっていないんですけれども、何十回ってこれを使っているんですけど、全く問題ないし、でもちろん手を切ったっていうことも今のところないです。で、本体はもちろんこんな感じでバリはないですし、蓋の方も全然バリ感とかなくて普通に使うことができます。で、あとメスティンを買ったらやりましょうっていうものの中にシーズニングというものがあると思います。で、シーズニングっていうのは鳴らすとかっていう意味があると思うんですけども、このメスティンの場合は黒焦げを防ぐとか、まあ酸化皮膜を作るためとかっていうので、まあ要するに焦げ付きとか、まあそういう汚れを防止するためにお米の研ぎ汁とかで、まあ15分とか20分ぐらい煮るとアルマイトっていうものに似た、まあ結構いい皮膜が出来上がって焦げとかそういう汚れ辛くなるよみたいな作業があるんですけども、僕はこちらのミリキャンプのメスティンはシーズニングは一回もしてません。なんでかっていうと基本的にお米しか炊かないので、お米の研ぎ汁を使ってこれグツグツさせなくても、お米炊いていれば基本的にその綺麗な状態を保つことができるんですよね。で、実際にちょっとお米炊いてるのかなっていうような跡とかっていうのは残っているんですけれども、結構使ってるとは思えないほど綺麗じゃないかなっていうところですね。ですのでこのミリキャンプの場合はバリ取りも不要で、まあ、シーズニングはどっちもしてもしなくてもいいんじゃないかなっていうところだと思います。で、あとこっちのトランギアの場合は買ったばっかりでまだ一回も使ってないんですよ。それにもかかわらず、ちょっとわかりますかね、この白いなんか跡みたいなのが残ってるんですよね。ここナメクジ歩いたんじゃないかみたいな、まあ、そんなようなものがあるんですけども、これは何なのかっていうところだと思います。で、こっちの蓋にもあるんですよね。なんか水がここにあってそのまま乾燥したのかなっていうような見た目になっています。で、実はこの白い跡っていうのはこのメスティンを製造するときに工場の水道水とこのアルミですね、本体のアルミが反応してできた水酸化アルミニウムっていうふうに説明の方をトランギアがしています。こちら公式のホームページにも書いてありますし、トランギア製品を買ったりすると説明書とかにそういうものが書いてあります。で、生産時期とかロットによって程度は異なりますが、アルミ無塩製品の場合は全てに同様の白い模様っていうものが発生してしまうというふうに書いてあるんですけども、これは不良品じゃないので安心してくださいというふうに書いてあります。とは言っても、まあ、なんかちょっと若干気になりますよね。すぐに使いたいと思った時にそういう全くの事前知識がないまま見たら、おい汚れてんじゃんっていうふうに考えちゃうと思います。だけどトランギアのアルミ製品を買うと漏れなくこの白い跡ついてきます。で、実際にこちらストームクッカーのオプションにある鍋の蓋なんですけども、ここにも白い跡、なんでここの盛り上がっているところにあるんだっていうところなんですけど、ここに白い模様がありますし、で、こっちですね、ストームクッカーの中の鍋なんですけども、これにもあります。で、もう一つ付属でストームクッカーの場合は入ってるんですけど、こっちにもあります。なんかミル貝みたいな模様をしてますね、こっちは。で、その他にもこのストームクッカーのまた別のオプションのフライパンなんですけども、これにも白い模様ついてます。ということなので、トランギア製品のアルミ製品っていうのはそもそもこの白い模様がついてるっていうことが前提で考えた方がいいんじゃないかなっていうところですね。これ自体無害だと言っても、やっぱさっき言ったようにちょっと見栄えが悪いんじゃないかなっていうところがあるので、ちょっと微妙だなっていうところですね。で、こっちのミリキャンプの場合は何もしてないんですけれども、もちろんこういう白い模様とかもありませんでしたので、ものすごく綺麗な状態でした。ですので、まあ、これを落とすための作業とか一切やってなくて、普通に一回洗剤で洗って、そのままお米を炊いてとか、パスタを作ってっていう風に使っているっていうものですね。あと、主な違いとしましては、こちらですね、このハンドルを止めるための金具が裏に
こんな感じでついているんですけれども、こちらを留めるリベットが内側に見えます。トランギアの場合は2つリベットがあって、ミリキャンプの場合は3つついていますね。で、あと大きな違いとしては、トランギアのメスティンの方には溝が入っています。ちょうど閉めた時にこの蓋が止まる場所ですね、こんな感じでそこに溝が入っているので、表の場合はちょっと膨らみが外にあるんですけど、この内側から見ると中がへっこんでるんですよね。ですので、もう何回か炊飯だったり料理を繰り返していくと、上手にちゃんと細かく洗ってないと、この溝に汚れが溜まってくる可能性が高いですね。で、一方のミリキャンプの場合はもう全部がフラットですね。こっちの本体もフラットですし、蓋の方も特に凹凸とかがないので、掃除っていうのもめちゃくちゃしやすいです。で、ミリキャンプの場合はこっちにですね、ミリキャンプっていうロゴがバチンと刻印っていうんですか、が押してあります。この点をとってもちょっとミリキャンプいいんじゃないっていうようなところになっていると思います。ただ一番大事なのって、まあ、そんなことよりも実際に使ってどうなのかっていうところですよね。ですので、こちらこのトランギアのメスティンとミリキャンプのメスティンを使って自動炊飯の方をして、最後にお米の炊き比べをして、まあ、少し食べて、まあ、どういった結果になるのかっていうことを検証していきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。早速お米の方を炊いていきます。で、用意したのはこちらですね。1合のお米に対して 180ml の水が入っています。こちらに関しましては30分ちょっと水につけたものになっております。こちらをそれぞれこのトランギアのメスティンとミリキャンプのメスティンの方にそれぞれ入れていきます。はい、ということで、それぞれこちらのトランギアとミリキャンプの方のメスティンに1合ずつのお米とそれぞれ 180ml のお水の方を入れました。で、早速蓋をして炊飯の方をしていきたいと思います。で、今回使用するのがこちらです。ポケットストーブに火炎乳エースの 25g の固形燃料を使って自動炊飯の方をしていきたいと思います。よいしょ。で、今回なんですけれども、ひとまずこの吹きこぼれとか、まあ、どれぐらい違うのかなっていうところも一緒に検証していきたいと思いますので、ひとまずは上に重しを乗せないでやっていきたいと思います。で、一応見やすくなるようにウィンドシールドの方も用意しました。それでは火が消えるまで見ていきましょう。こちらのミリキャンプの方からは結構湯気が出てますね。で、音を聞こえると思うんですけども、だいぶグツグツとうなっています。はい、ということで今固形燃料の炎が消えたので、こちらのタオルにくるんで10分間蒸らしていきたいと思います。それではまた10分後に。はい、ということで10分経過したので、それぞれ見ていきましょう。で、それではまずこちらのトランギアの方から開いていきます。オープン。おお、最高の炊き上がりですね。で、続いてこちらミリキャンプの方も開いて見ていきます。うん、同じような炊き上がりですね。で、まずこのトランギアの方を見ていくと、うん、うわ、めっちゃいいですね。米がちゃんと一粒一粒立っていて、全体もふっくら炊けています。下の方を見てみると、ちょっと気持ちおこげがあるんですけど、全然くっついてこびりついているとかっていうわけではないですね。最高の炊き上がりです。ちょっと食べてみます。うん、これだけでもめちゃくちゃうまいです。で、続いてこちらのミリキャンプの方を食べていきたいと思います。うん、こっちもふっくら炊けてますね。で、下の方にはトランギアと同様に同じように若干おこげが下の方にあるんですけれども、もうミリキャンプの方もこびりついているとかっていうわけではなくて、軽くこすってあげると落ちるというようなおこげですね。こちらの方もいただきたいと思います。いただきます。うん、こっちの方も美味しいけど、なんかトランギアの方が僕の好みに炊けている気がします。こっちの方が米一粒一粒がパラッとなっているのかな。ということで、今回こちらのトランギアのメスティンとミリキャンプのメスティンでそれぞれ自動炊飯をしてみたんですけれども、
どちらも自動炊飯、同じ条件でやってものすごく美味しいご飯が炊けました。で、今回はあえて蓋の上に物を乗せないで炊飯をするっていうことをしてみたんですけども、どちらも蓋が取れて吹きこぼれるっていうことはなかったですね。で、見ていて思ったのは、このトランギアの方はこういう風に完璧に蓋が閉まるところに、ちょうど最初の方に説明をしたこの出っ張りがあるんですよね。この出っ張りがあることによってこういう風に密閉されるんですよ。こっちのミリキャンプのメスティンの場合は普通に蓋をすることはできるんですけれども、本体に対して覆いかぶさるようなイメージなんですよね。で、全体がそういう風になってるから、ミリキャンプの方はだいぶいろんなところから湯気が出ているっていうようなイメージでしたね。で、こっちのトランギアも少しは多少は出ていたんですけれども、いろんなとこから出るとかっていうわけじゃなくて、このところどころ、あ、なんかこっちから吹き出してきたなとか、こっちの方からちょっと湯気が出てるな程度で、ほとんど湯気が出ないで、ちょっとだけ気持ち吹きこぼれたのかなっていうところでしたね。で、特に今回このトランギアの場合は新品だったというところもあるので、だいぶフィッティングがすごく良かったっていうこともあるとは思うんですけれども、それでもやっぱりこのちょうどこの出っ張ってるっていうところがあるので、本来だったらこういうふうにこのトランギアはこういうふうに本体に対してかぶっていくんじゃなくて、ちょうどこうですよね。本体に対してもこういうふうに完璧に蓋を閉めることができるので、密閉に関してはこっちの方が優れているのかなっていうところですね。で、その代わりこれが出っ張っている分、この内側だったりとかっていうところに汚れが残りやすいのかなっていう気がしました。で、一方のこのミリキャンプっていうのはこのストレートに作られてフラットになっているので、掃除はすごく楽だと思うんですけども、蓋がこのトランギアに比べるとだいぶ、スムーズに開閉ができるので、完璧に密閉するっていうことが難しいんじゃないかなと思います。で、特に沸騰し始めて中の圧力が上がっていくと、どうしてもちょっと蓋が上がると思うんですよね。で、上がったら一気にそこから圧力が逃げていってしまうっていうところがあるんじゃないかなっていうところです。で、ですので、より美味しく炊くんだとしたら、この上になんか缶詰でも何でもいいんですけど、重しを乗っけた方が密閉して米が炊けるんじゃないかなっていうところです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。